今日は島根県の出雲大社に来ています。出雲大社駅から歩いて5分ほどで、参道の入り口に立つ聖だまりの大鳥居、2の鳥居に到着です。1番目の鳥居の宇賀橋の大鳥居は、神門通りを500メートルほど戻ったところにあります。鳥居は神聖なエリアへの入り口です。鳥居をくぐる前には、忘れずにお辞儀をします。ここで、出雲大社までの道のりをおさらいします。電鉄出雲市駅からは、1時間に1、2本程度電車が出ています。すべての電車が途中の川戸駅に止まるので、そこで出雲大社前駅に乗り換えをします。電鉄出雲市駅から出雲大社前駅までは、乗り換え時間を入れてもだいたい30分くらいです。登っていくね。ご本殿へ向かう参道は珍しい下り坂になっています。ここから拝殿までの参道は神様が通られるので中央を歩かないようにします。下り参道の途中、右手に小さなお社が現れます。これは、祓戸の神様を祀る、祓の社といって、参拝者の心身を清めてくださるところです。神様の数え方は、1柱、2柱、2柱と数えるのですが、こちらは、4柱の神様を祀っています。古代から、日本人は自然信仰を行い、その一つとして木々や柱に神様が宿ると信じられてきました。それで神様を柱と数えるようになったとも言われています。旧暦の10月には、出雲に全国の神様が集まると言われています。新暦の10月下旬から12月上旬にかけてを、一般に神無月と呼ぶところを、出雲では神有月と呼びます。これは神話の国譲りの時に天照大神から大国主の大神に神々の世界を統治するよう命じられたため、全国から八百万の神々が大国主の大神のもとに集まることになったとされています。漢字で八百万とは800万と書きますが、これは800万柱の神様ではなく、多種多様な数多くの神様という意味です。参道を進み、祓の橋を渡ると、鉄製の三の鳥居が立っています。三の鳥居をくぐると、松の参道です。ここでも、中央を歩かずに橋を歩きます。では、国譲りの神話についてお話しします。昔、出雲の国は、大国主の大神が治めていました。しかし、天上の神々の国、高間ヶ原を治めていた天照大神は、その様子をご覧になり、芦原の中津国、出雲の国は我が子が統治すべきとお思いになりました。そこで、天照大神は、
地上の神たちを服従させなさいと雨の穂を使わしましたが、雨の穂は大国主の大神を尊敬して家来になってしまい、そのまま帰ってくることはありませんでした。天照大神は新たに雨の若彦を使わしましたが、この神は大国主の大神の娘に心を奪われ、御殿を建てて住み着いてしまいました。天照大神は様子を見てくるようにと泣き目と呼ばれる記事を送りましたが、記事は雨の若彦に射殺されてしまいました。死者が誰も帰ってこないので、天照大神は力自慢の武見和地と足の速い雨の鳥船の二柱の神を差し向け、武力で解決しようと考えました。二柱の神は出雲の国の伊佐の小浜、現在の稲佐の浜に降り立つと、剣を抜き逆さまにして柄を下にして突き立て、その剣の切っ先の上にあぐらを組んで座りました。そして大国主の大神に、私たちは天照大神様の命令でやってきた。芦原の中津国は我が子が統治すべきだと天照大神様はおっしゃっているが、お前はどう思うのかと強い口調で言いました。大国主の大神は、私の一存ではお答えできません。息子の琴城主がお答えいたしましょう。ですがあいにく、美穂の岬に鳥や魚を取りに遊びに行っておりますと答えました。武見和地は、雨の鳥船を迎えに行かせ、国譲りについて琴城主に尋ねたところ、琴城主はおっしゃるように天照大神のお子様に差し上げましょうと答えました。するとそこへ、大国主の大神のもう一人の息子で、力持ちの武見方が大きな岩を抱えて戻ってきました。武見方は、この国が欲しいのなら力比べだと言って、大岩を投げ捨て、武見和地の腕をぐいっと掴みました。すると、武見和地の腕が、氷の柱や鋭い剣に変わりました。武見方が驚きひるんでいると、今度は、武見和地が、武見方の腕を掴み、足の若茎のように軽くひねって投げ飛ばしてしまいました。武見方は恐ろしくなり、逃げ出しました。武見和地は逃げる武見方を追いかけ、とうとう、信濃の国、現在の長野県の諏訪湖あたりまで追い詰めて組み伏せてしまいました。武見方は、私は諏訪の地から外には出ません。芦原の中津国は全部お譲りしますから助けてくださいと命乞いをしました。武見和地が出雲に帰り、大国主の大神にそのことを伝えると、大国主の大神は、仰せの通りこの国をお譲りします。その代わり、高間ヶ原の大神様の御殿のような神殿を建てていただきたい、と答えました。武見和地は願いを聞き、大国主の大神のために、大きな神殿を建てました。これが、出雲大社と言われています。結びの狼の像が見えてきました。この像は、日本最古の歴史書、古事記の中に書かれている話を表しているそうです。まだ、大国主の狼が神様になる前の話です。突然、日本海の荒波に乗って、先御霊、櫛御霊といった魂が、大国主の狼の前に現れました。そして、その魂のおかげで、神としての知識や教養を身につけて、結びの狼という神様になったというお話です。つまりは、結びの狼とは神様になった大国主の狼の別名です。出水者は、ご本殿を参拝する前に、両手と口をここで清めるところです。今は、コロナ禍でひしゃくは置いてありませんでしたが、左手、右手を清めた後で、左手に水を受けて口をすすぎます。
4番目の大鳥居をくぐります。この鳥居は1666年に長州藩主毛利輝元の孫の綱広により寄進されたものです。大鳥居をくぐると左手に牛馬車があります。御神目は撫でれば子宝安産に恵まれ、御神牛は学力向上のご利益があると言われています。正面に見えるのが拝殿です。1963年に新築された拝殿は戦後最大の木造神社建築と言われます。高さ 12.9 メートルで大社造りと切妻造りの折衷様式です。しめ縄が一般の神社とは左右逆になっているのが特徴的です。拝殿は日頃の感謝や祈願を捧げる場所です。まずはここから神様へ祈りを捧げます。参拝は2礼2拍手1礼というのが一般的ですが、出雲大社では2礼4拍手1礼をします。これは現代よりも拍手を多く打っていた昔の作法が残っているためとも言われています。この形式が残っているのは全国でも数少なく、大分県の宇佐神宮、佐賀県の祐徳稲荷神社、新潟県の弥彦神社が2礼4拍手1礼で参拝をします。御本殿は正面に見える水垣に囲まれていて、中に入ることはできません。この八つ足門が御本殿に祀られた大国主の狼に最も近づける場所で、通常はここから御本殿を参拝します。御本殿と八つ足門との間にはもう一つ桜門があります。お正月には八つ足門が開放されて、中の桜門まで入ることができます。ご神体は向かって左側の方向を向いて鎮座されています。稲佐の浜のある西の方向を向いておられるので、ここからは神様を横から参拝する形になります。八つ足門から御本殿に向かって参拝した後は、水垣に沿って反時計回りに回ります。
東十九社は、旧暦の10月に、全国から、出雲へお集まりになった神様のお宿となる社です。神在祭の期間中、全国の神様が宿泊されている7日間は、19の扉がすべて開かれた状態になります。御本殿の東西に向かい合って東十九社と西十九社の2つの社があります。釜の社は、お稲荷さんとして信仰されているルカの御霊の神が祀られている社です。人が見かけには現場にさ、いる時間が短い。現在の御本殿は、江戸時代の1744年に建てられたもので、高さは約24メートルあります。2000年に地下室を造成した際に、巨木を3本束ねて1本の柱にしたものが見つかったことから、古代には、出雲大社の本殿は高さ48メートルもあったと推察されています。蘇我の社は、ヤマタノオロチ退治で有名なスサノオノミコトを祀る社です。大国主の狼の不審とされ、御本殿の真後ろの一段高いところに祀られています。一段とパワーを感じられる場所と言われています。出雲大社の後ろに広がる山は八雲山といい、山自体が出雲大社のご神体とされています。八雲山は禁足地とされていて、神職も入ることが禁じられています。その八雲山のふもとにあるのが、この蘇我の社です。蘇我の社の裏側に回り、八雲山に直接触れてパワーをもらいます。
社の横にある木箱には砂が入っています。木箱から持ち帰った砂はお守り袋に入れて持ち歩くか、自宅の敷地の四隅か玄関に撒くと家を守ってくれるそうです。ですが、きちんとした順番を守らないと、ただ持ち帰るだけではご利益はありません。まず、出雲大社の西へ約 1.5 キロほどのところにある稲佐の浜に行き、持参した袋に砂を集めます。そして、出雲大社の祓いの社、拝殿、本殿、蘇我の社と参拝してから、稲佐の浜からいただいてきた砂をこちらの木箱に入れます。これで、初めてお砂がいただけます。ここが、出雲大社のご本殿を一番近くで見ることができる場所です。左手に西側の養拝所が見えてきます。ご本殿に鎮座なされている大国主の大神様は、稲佐の浜のある西側を向いておられるので、こちら側を向いておられることになります。西十九社の手前に並ぶ2つの社は、宮司家の祖先神を祀っています。お守りどころは境内に3カ所あります。参拝の後はお守りや絵馬を授かります。
古くなったお守りやお札は、こちらへお返しします。そこにいいから。参拝の終わりは、西側にある神楽殿です。出雲大社の神楽殿の大しめ縄は日本最大級で、その大きさは長さ 13.6 メートル、周囲最大8メートル、重さ 5.2 トンもあります。大しめ縄は約5、6年で交換されます。以前は大しめ縄に下からお金を投げ入れたこともできましたが、今は網がかけられてできないようになっています。お金が挟まると縁起が良いとの噂話が広まったためですが、本当は神様に対して失礼な行為だったようです。しめ縄は神の領域と現世とを分け隔てる結界として不純なものが入るのを防ぐ役割を担っているので、そこへお金を投げ入れるのはタブーなこととして禁止されたとのことです。
出雲大社の境内には、うさぎの石像が至るところにあります。古事記には、大国主の狼が、他の兄弟の神たちを差し置いて、どのようにして国を持つことになったかが書かれている一連の話があります。稲葉の白うさぎも、その話の一部です。大国主の狼が、大穴ムジと呼ばれていた頃の話です。末っ子の大穴ムジは、たくさんの兄弟の神様、八十神から好かれていませんでした。ある時、稲葉の国の八神姫に求婚しようとする八十神のお供をして、稲葉の国に赴きました。桁の前に来た時、そこに毛をむしられた裸のうさぎが伏せていました。大穴ムジが尋ねると、うさぎはこう答えました。私は、沖の島からこの地に渡ろうと思いましたが、渡る手段がありませんでした。そこで私は、サメを欺いて、私とあなたたち一族とを比べて、どちらが多いか数えよう。できるだけ同族を集めてきて、この島から、桁の前まで並んでおくれ。私がその上を踏んで走りながら数えて渡ろう、と誘いました。すると、騙されたサメは列をなし、私は、その上を数えるふりをしながら渡って、もうすぐ渡りきろうとしたところで、口が滑って欺いたことがバレてしまいました。そして、怒ったサメたちは、私を捕らえて、私の毛をすっかり剥ぎ取ってしまいました。そこへ、先に通りがかった八十神が、海で塩水を浴びて、風に当たって伏していなさいと教えてくれたのです。言われた通りにしたところ、海水が乾くにつれて、皮膚が風でひび割れて、苦痛のあまり泣いていたのです。それを聞いて、かわいそうに思った大穴ムジは、ウサギに、今すぐ水門に行き、真水で体を洗い、ガマの方を敷いて、その上を転がるように教えました。その教えの通りにすると、ウサギの体は元通りになりました。助けたウサギは、八十神は、絶対に八神姫を得ることはできません。八神姫は、きっと優しい大穴ムジの妻になりたいと言われますと、大穴ムジに言いました。そして、その予言の通り、八神姫は、大穴ムジの妻となりました。これが、稲葉の白うさぎのお話です。これから、最初にくぐった聖だまりの大鳥居まで、たくさんのうさぎたちの石像を眺めながら戻ります。出雲大社を訪れるときは、ぜひ正しい方法で参拝して、出雲の神話に触れてみてください。
しんどい。